章、歌とダンスとトークと11月より毎週土日出演者募集 J28 スタジオ、土日だけライブをやる空間に変えたいと今作業しています。ここのドア重いというのでガラスにしました。まあレッスン見られたくない場合はこれを閉めればいいんですけど、11月の陣ひろし賞、ですね、目的は何かっていうと歌とダンスとトークとと言ったらそれまでなんですけども、実は新たな伝説を作りたいということです。僕が言い出したっていうよりか、僕のブレンですね、ひろしの伝説作らないか、新宿から新しい伝説を作らないかっていうふうにこう焚きつかれて発奮させられて、それに乗る形で動いています。最後その素晴らしいブレーンがいるので、演出家の唐崎健二先生とかプロデューサーの瀬尾さんとか、どっちかっていうと普段の陣ひろしはぼーっとして神戸っ子なんですけども、あまりあちこち行きたくない、海外公演の時も一番僕が反応が鈍く、話が来てもそんな遠いとこ別に行かなくてもというような感じだったんですけど、演出家の唐崎先生、せっかく来た話が何を言ってんだお前はとかプロデューサーの瀬尾さんも、せっかくの才能世界でやっこ挑戦するチャンスだろうバカ野郎とか言われ、とか言いながら良いからショットしてやっと動くっていうのが僕が一番最後になるんですね。でも結局やりだしたら頑張んなきゃいけないし、やっぱ背負うことになるので背負っちゃうんですけども、基本的にぼーっとしてて、まあちょっと自分で言うのもなんですけど、坊ちゃん育ちの僕はあまりガツガツ してないかしたくないっていうところがあるんです。ただブレインに焚きつかれて、ひろしの伝説作ろうよ、新宿から新しい伝説を作ろうよと言って、そんな大げさなとか思いつつ、誰かがやらなければ何も始まらないということで、まあいろんな人にも声もかけたんですけども、まあ川崎先生、瀬尾さんがやっぱりひろしが動かなきゃダメじゃないのとかいう感じで始まり、そしてスタッフがそんないるわけじゃないので、一人でコツコツ言われた、だいたい設計してる川崎先生の頭にあるものを、僕は殴りを持って、本当に久しぶりに研究生以来ですね、殴りを持って叩いたり、まあ、僕が殴りを持つということは本当に久しぶりなんですけどね。一番苦手なのはこの接続系なんですよ、照明とか音源の、まあ、これはちょっと僕ちょっとなんかあんまりやったことなかったので、殴りを意外とやってたんですね。ただ電の子はねちょっと怖いので、でも今ちょっと電の子探してるんですけど、何を言ってるのか全然わかりませんが、11月より陣ひろしのショーが始まります。毎週土日、ぜひお誘い合わせにの上いらしてください。ダンススタジオの中でライブがあるということで、毎週土日新宿 J28 スタジオから新しい新宿の文化を発信したいと思います。出演者募集、陣ひろしまで。それでは